神戸愚祭は、戦国時代の武将、大名。伊勢の国人領主である、神戸市第四代当主。伊勢国市北畑や第六代北畑財親の次男。神戸市第三代当主神戸ため森の養子。子に第五代当主神戸長森、高島正光。五は、落山。通称は白を、倉人。官位は、下佐守。愚祭の伐主は、 高島氏の名跡を継いだ高島正光で、その子の高島正勝は神戸宗家の滅亡を嘆き、自分の子である高島正房を愚痴の養子として継がせた。正房の子は神戸義政と名乗り、紀州徳川家に仕えて、後に勢い衆軍旗、伊勢軍旗等を著作した。孫に同盟の愚痴がおり、楽三愚痴と称されることもある。神戸氏は、 石氏の一族であるが、早くから北畑家の影響下に置かれていた。神戸ため森は北畑家から妻を迎えていたが、男子に恵まれていないままであった。愚政は京都小国寺に児童として仕えていたが、神戸市への影響力の強化を望む父に呼び戻され、ため森の養子に入り、家督を継いで当主となると、佐は上主となる。後に、 神戸城を築城して拠点を移した。聖火の北畑家の力を背景に、伊勢楠の騎士や赤堀氏に娘を嫁がせ、北、伊勢を中心に、神戸市の勢力を拡大させた。この、第五代、長森、孫の、第六代理性の時代には、神戸市は、北、伊勢を代表する勢力の一つとして、関市や長野氏と並び称される勢力になったという。戒名 ご良好自伝一歩、楽三大古事。ありがとうございます。